はい、どうもシネマの餌食です、このチャンネルではですね、自分の持っている DVD やブルーレイを紹介しています。なのでそういうのがね好きな人はね見ていってもらえるといいんじゃないかなと思いますね。いや最近ですねちょっとねびっくりしたことがありまして、ネットフリックスってあるじゃないですか。でね、ネットフリックスの本日のランキングみたいな、なんかね、視聴ランキングみたいなのってあると思うんですよ。見たことある人はわかると思うんですけど、まあトップ10まであって、なんかね、どんなのがね、ランクインしてんだろうなぁなんて思って、じゅんぐりじゅんぐり見ていくと、1からね、10までね、アニメなんですよ。そんなことあるのかと思って、さすが日本だなぁと思ったんですけど、いやこれはですね、僕みたいなやっぱ映画紹介している側の人間としては、ちょっともうちょっとね頑張って映画を紹介していかないといけないなとかねちょっと思ったんですよね。やっぱりなんていうんですか、まあ僕はねサブスク関係ねえだろっていう感じじゃないですか。ねディスクを紹介するんで、お前サブスク関係ねえじゃんみたいなところはあると思うんですけど、やっぱりですね、でもやっぱね、この映画面白いよとかね、紹介していって、やっぱり見てってもらうことでですね、まあ、そのね、サブスクの方にもね、影響が与えられたらいいんじゃないかなと思ってるんですけど、まあ、自分にね、そんな影響力はないっていうふうにね、まあ、思っちゃってますね。まあ、そんなね、どうでもいい話はもういいんですけど、今回はですね、第37弾まで来ましたね。うん。なんで、ね、まあ、まさかね、ここまで来るとは思ってなかったんですが、まあ、皆さんのおかげでですね、37弾まで来れました。毎回、まあ、同じようなこと言ってるんですけど、まあ、やっぱりですね、あれですよね、視聴者さんがいないとやっぱ続かないですからね。本当にね、いつも見てもらってる方とかね、まあ、たまたま見てね、なんとなく最後まで見ちゃったよなんて人はね、ありがたいなと思ってますね。じゃあ37弾ね、やっていきたいと思います。今回最後にですね、ちょっとまあ、レアとかそういうんじゃないですけど、なんだこれみたいな感じの映画があったんで、ちょっとね、親玉的な感じでね、一本用意しておりますので、ね、気になる方は最後まで見ていってもらえたらいいんじゃないかなと思いますね。じゃあ37弾1本目ですね、巡り会えたらですね、トム・ハンクスと、メグ・ライアンが出てますね。まあこれはまあもう見た感じ、もう見る感じにしてもうラブコメですね。まあまあトム・ハンクスとね、メグ・ライアンが、まあ、巡り合うっていう話なんですけど、まあ、タイトルのまんまじゃねえかって感じなんですけど、これね、あんまり覚えてなくて、そして、あんまり個人的に面白くなかったなっていう感じっていうか、っていうのもなんか別にその悪い映画とかっていうんじゃなくて、王道すぎるっていうか、本当にザ・ラブコメっていう感じの映画だったのを記憶してますね。なんでまあなんかこうね、こう混じりっけなしのなんかラブコメみたいなの見てえなみたいな人はね、見てみるといいんじゃないかなっていう感じなんですけど、まあ混じりっけなしのラブコメってなんだって感じなんですけど、まああれですね、まあ普通のラブコメだったなっていう感想しかちょっと僕には残ってないんで、まあちょっとおすすめとかじゃないんですけど、まあこういうのも持ってましたっていう感じですね。まあ気になる人はね、見てみるといいんじゃないですかね。トム・ハンクスとかね、メグ・ライアンとかね、豪華スターが共演してるし、メグ・ライアンとかね、最近ちょっと、なんかどうしてんのかなって感じですね。最近なんか新作映画に出て話題になるみたいな感じはないですよね、最近。なのでちょっとね、最近メグ・ライアンどうしてんのかなっていうのは、ちょっと僕の中でもありますね。まあね、いいんじゃないですかね。王道のラブコメ見たいよっていう人は見てみるといいんじゃないかなと思います。で次がですね、あ、来ました、ブレード刀ですね。これはですね、ツイハーク監督のね映画でですね、
まあ、チューマンチェクが出てるんですかね。あ、チューマンチェクじゃないか。テンゴンの役にウォンツァオっていう人が出てますね。あれでもこれチューマンチェクじゃないんですかね。ちょっと僕がね、間違ってるかもしれないですけど、これ昔の、あれかな、ジェットリーを昔ね、リー・リンジェイって言ってた頃の時代の映画だから、あれなんかなと思うんですけど、多分チューマンチェクで合ってると思うんですけど、今の名前だと。まあその人が出てるっていう感じですね。で、まあ刀をね、主体にした映画なんですよ。刀を持って戦うみたいな。でね、復讐劇なんですよね。でね、この主人公が、まあなんかのタイミングで片腕をね、ちょっと取られちゃって、片腕でラストバトルに挑むんですが、そのね、ラストバトルのね、なんて言うんだろう、壮絶なラストバトルなんですよ。めちゃめちゃ速くて、めちゃめちゃくるくる回るバトルなんですよ。だからね、この映画初めて見た時に、開いた口が塞がらないみたいな感じの状況で、うわ、すげえみたいな。早回しなんですけど、うわ、何これすげえって感じで、大興奮したのを覚えてますね。たまになんか見たくなるんで、またそのうち見返そうかなっていうふうに思ってますね。なんでね、このね、くるくる回るね、なんて言うんだろう、刀のね、華麗な技が見たい人はね、一回見てみるといいんじゃないかなと思いますね。でもちょっとね、僕、この映画ですごい残念だなと思うのがですね、ツイハークの映画、結構全般だと思うんですけど、なんかアクションシーンがね、撮影がカメラがね、ちょっとブレブレみたいなシーンが結構あって、そこがね、いつもね、見づらいなと思ってるんですよね。で、もしかすると、そのカメラのブレがないと、そのくるくるのね、回ってすごいシーンとかも、意外となんか普通じゃねみたいな感じに見えちゃうかもしれないですけど、なんかね、ちょっとね、もうちょっとちゃんと見してほしいなっていうふうに、いつもね、ツイハーク監督のね、映画、なんかセブンブレイズだかな、なんかそういう感じの映画もあったと思うんですけど、なんかね、セブンソードかな、セブンソードだったかな、まあその映画とかも、まあ同じような刀を使ったね、アクション映画なんですけど、その映画もね、ちょっとね、なんかカメラのブレっていうか、なんかカメラのアップが多めな感じで、ちょっともうちょっとよく見してほしいな、みたいなシーンがたくさんあったんで、そこだけちょっと我慢すれば、このね、最後のラストバトルはね、すごいですよ。このラストバトルに出てくる、ね、敵の持っている刀がね、まあ、変形するんですけど、そこもね、うわ、そう来たか、みたいな感じで、めちゃめちゃ見物ですね。これなかなか中古で見ないんですけど、どうなんですかね。レアなんかな、ちょっとわかんないですけど、でもそんなに高く売ってるみたいなイメージはないですね。でね、ちゃんとね、日本語吹き替えも入ってるし、いいですよね。モノラルですけど、吹き替えも入ってるし、気軽に見るにはね、ちょっといいんじゃないかなと思いますね。僕は結構好きな映画ですね。で、次はですね、トレマーズ2ですね。まあ、人気シリーズ。まあ、説明不要なんじゃないですかね。このチャンネルを見てくれてる人は、まあ、トレマーズって言ったら、まあ、あれだよなっていう感じでね、みんな分かりきってるような感じの映画だと思うんですけど、それのね、パート2ですね。パート2、3、4ぐらいまではね、大体好きな人は見てるんじゃないかなって感じですね。まあ、もともとね、パート1で出てきたグラボーイズっていうね、地中のね、なんか、芋虫みたいな、でっかい芋虫みたいなやつが、進化してですね、今度はね、陸地でね、暴れ回るみたいな感じの話で、もともとね、ケビン・ベーコンがね、主役で出てたんですけど、まあ、ケビン・ベーコンとフレッド・ウォードが2人主役みたいな感じだったんですけど、今回はケビン・ベーコン出てなくて、メインで活躍するのはね、その相方のね、R とね、なんだっけ、このマイケル・グロス演じるね、バートですね、バート・ガンマーがね、活躍するっていう感じの、ね、映画で、すごいね、楽しい映画ですね。パート1がね、好きだったら絶対2も好きなんじゃないかなっていう感じなんで、パート1しか見てないよって人はね、ぜひともね、2も見てもらうといいんじゃないかなと思います。僕も2はね、すごい大好きですね。で、これ、個人的に気に入ってるのは、2になった時の新種の、そのね、敵が出てくるんですけど、そこのね、CG をやってるのがね、
フィレティペットとかがね関わってるんですよね。僕のすごい尊敬する特殊効果のねなんか神様みたいな感じで言われる時があるんですけど、その人がね関わってるんですよ、 CG のところでね。なんですごいね CG のクオリティもこの時代を考えるとめちゃめちゃなんて言うんだろうな、そこにそのモンスターが本当にいるみたいな感じの映像に仕上がってて、そこら辺とかめちゃめちゃ見ものですね。まあトレマーズって言ったらね、あの B 級映画シリーズね、人気 B 級映画シリーズだと思うんですけど、そこにねあのすごい完成度の高いあの CG のねクリーチャーが乗っかってくるっていうのだけでも僕はちょっと興奮ものですね。なんであの2はねすごい大好きですね。なんでねパート1見て2見てない人はね絶対見た方がいいんじゃないかなっていう感じですね。まあこれはねブルーレイも出てるんでブルーレイを買うのがいいんじゃないかなと思いますね。で次がですね、28日後プラス28週後ですね、これはですねカップリングされてる DVD ですね。なかなか最近これ中古で見ない気がするんですけど、なんかこれねあのうっすらこのバイオハザードマークとかがこう刻まれてると思うんですけど、これなんかね蓄光になってるらしいんですよ。なんであの光にある程度当てといて、あの暗いシーンにあのあ暗いシーンじゃない暗いところに持っていくとこれ光るっぽいんですけど、なんかあんまり自分で体感したことないんで今度はあのやってみようかなと思いますね。あんまり光る感じはしないですけど、まあ蓄光も多分あの寿命みたいなのがあると思うんで、もしかするとその蓄光の部分はね死んでるかもしれないですけど、まああのみんな好きなんじゃないですかね。28週後とかね28日後、まあ28日後としてはですね僕の中であのなんだろうな、一人でチャリンコで自転車を走らせてあの映画館に行った映画でしたね。朝早く起きて、その時はまだあの、ね、シネコンとかがなくて、商店街の、ね、中にあの映画館があって、で朝早く起きて新聞を見て、あそこの映画館でこの映画何時にやってんだろうとかつって調べて、ね、早めに、ね、家を出てチャリンコで1時間ぐらいかけてね、映画館まで行って一人で見に行ったんですけど、他のお客さんはなんか おじちゃんみたいな人があと一人ぐらいいるぐらいでほぼ貸し切りみたいな感じで見て、うわー面白いっつって帰ったのをね覚えてますね。なんでDVD が出たら後で買おうなんて思って、ワクワクウキウキで楽しかったななんて思いながら帰ったのを覚えてますね。まあ、ただ個人的にですけど28日後よりも28週後の方が好きですね。まあ、どうしようもない感じっていうか、まあ、すごい見る人をねイライラさせる映画だと思うんですよ。特に28週後なんかはすごいなんかお前たちのせいじゃんみたいな感じのシーンがすごい多いんでイライラする人が多いと思うんですけど、まあ、そのイライラも含めて絶望感っていうかね、そういうところがね個人的には28週後の方がなんか好きだなと思ってますね。まあどっちもねでも見どころはたくさんあるし、どっちもね面白いんじゃないかなって思うんですけど、イライラしちゃう人はね28週後はねあんま向いてないかもしれないですね。僕は28週が好きですね。で次がですね、ブリジット・ジョーンズの日記ですね。これはですね、レニー・ゼルウィガーとか、あとね、コリン・ファースとかね、ね、ヒュー・グラントが出てる、ラブコメですよね。なんだったかな、これ多分ね、結構話題だったじゃないですか。で中古ショップかなんかで200円か300円ぐらいで売ってて、ちょっと見てみようかなと思って見たんですけど、なんかねあんまり内容もね覚えてなくてさっきの巡り会えたのもそうなんですけど、あんま内容覚えてなくて、あれどんな感じの話だったっけななんて思って、なんか確かこのレニー・ゼルウィーガーがコリン・ファースとそのなんだっけ、ヒュー・グラントをの2人を前になんかいろいろ揺らいでみたいな感じの話だったような気がするんですけど、なんか僕はいまいちちょっと乗れなかったなっていう感じの映画でしたね。
もしかするとこれはどっちかというとあの女子向けの映画なんですかね。なんかラブコメは僕も結構好きなんですけど、なんかこの映画そんなにね乗れなかったですね。まあ、好きな人はね多分いると思うんですよ。なんでね別に悪い映画じゃないと思うんで、あの見たことなくて興味あるっていう人はね見てもいいんじゃないでしょうかって感じですね。で次がですね、ジャンクロード・バンダム JCVD ですね。これはですね、なんて言うんだろうな、難しいな。ジャンクロード・バンダムのね、なんか自伝というか、まあそういう感じの映画っていう、なんかフィクションのストーリーに、自分のね、自伝的なものをね、混ぜ込んだような映画で、アクションシーンはね、そこまでないんですよ、バンダムなんですけど。で、アクションシーンなんかは、もう本当に最初に長回しのアクションシーンがあって、そこはね、すごくあの出来が良くて、あ、バンダムも結構年だけど、あのアクション頑張ってんだな、みたいな感じでね、すごいね、盛り上がるんですけど、あのアクションを期待して見ちゃうと、あ、なんかちょっと違う感じの映画だったな、っていう感じになってしまうんですけど、いろいろね、バンダムもね、なんかいろいろ薬をやったりとか、まあ、いろいろね、実人生でいろいろ問題のある人だったみたいで、物語の、ね、後半、中盤から後半ぐらいにかけてですね、こちら側に向かってバンダムがいろいろ、まあ俺はこういうことをやってきたけどみたいな、ね、こういうことはやっぱダメだったなみたいな感じの、自分語りをするシーンがあって、観客に向けてね、自分はこうだったけどなんか俺頑張るよみたいな感じの話をね、結構長いシーン続くシーンがあって、そこ見るとあ、バンダムもいろいろあったけどなんか頑張ってんだなみたいな感じで、ちょっとね見入ってしまうみたいな感じの魅力がある映画で、これねブルーレイ化されてないんですよね。もったいないですね。まあ、アクション映画として見るとちょっとアクションほとんどないしみたいな感じの映画なんですけど、そういうねバンダムの自伝的映画として見るとすごく良かったんじゃないかなと思って、だからそこのね自分語りのシーンなんかすごいね僕もちょっと心打たれたものがありましたね。なんでバンダムファンの人は見たらね絶対刺さるような映画なんじゃないかなと思ってますね。これもねなかなか売ってないような気がするし、もしかすると今高値になっちゃってるかもしれないですね。これはねすごい僕はいい映画だなと思いました。なんでバンダムファンの人が見た方がいいかもしれないですね、この映画は。なんでファンの人はどうでしょうかっていう感じですね。で次はですね、これはですね、トランスモーファーですね。皆さん知っているであろうトランスフォーマーではなくトランスモーファーですね。人類最終戦争って書いてありますね。皆さん知ってるんじゃないですか。ロボットがねバッチンバッチンやる映画のパクリ映画ですね。でなんかねふとねこの映画見たくなったんですよ。どんなもんかななんて思って、悪名高き映画だと思うんですけど、でも言うてもね、そこらねそれなりにねちょっとこんなジャケットしてるからね頑張ってんだろうなっていう、少ない予算ながらもね頑張ってんだろうなと思って見始めたんですよ。でねどんぐらい見たかちょっと忘れちゃったんですけど、なかなか一向にねそういう戦うみたいなシーンになかなか移行しなくて、これいよいよダメなやつかななんて思っていよいよダメなやつかなと思って、外に出て戦いに行くぞみたいなシーンがあって、いよいよだななんて思って見てたら、そこのね外に出たところのシーンの雷がめちゃめちゃ激しいんですよ。なんか画面が超チカチカして、たまたまその一緒にうちの奥さんが一緒にいて、奥さんはこの映画一緒に見てたわけじゃないんですけど、目がチカチカするからやめてくれって言われて見ることを断念して、それ以降見てないっていう感じなんで、このねロボットがね出てくるところまではね、多分出てくると思うんですけど出てくるところまで見ずに終わったっていう感じなんで、またね見たいなっていうふうに思ったら見ようかなと思うんですけど、見たいなとも多分思わないだろうなみたいな感じの映画なんで、ぜひね
こういうのにね興味があるぞっていう人はね、ぜひ買ってもらって、最後まで見てね、どんな感じだったかっていうのをね、コメントで書いてもらえると、めちゃめちゃ嬉しいんで、よろしくお願いしますっていう感じの映画ですね。まあでもこれあれですよ、多分サブスクとかにもね、ないと思うし、あるのかなちょっとないと思うんですけど、まあブルーレイ化もねされないしっていうので、まあね、貴重になる可能性もね秘めてますよねっていう感じで、ね、こういうね、こういう変な映画がね好きな人はねどうでしょうかっていう感じの DVD ですね。じゃあ次でね最後になりますね。レジェンド・オブ・ドゥームですね。まあやっぱさっきのトランスモーファーに続きですね、これもまあ地雷的な感じのね空気が漂ってるんですよ。まあ、どうせね、どうせ知らない俳優がね、なんか三流四流ぐらいのね俳優が出てて、まあね、なんかそれっぽい感じの雰囲気で作って、大してこういうのも出てこないみたいな感じの映画だろうみたいな感じの空気が漂ってるんですけど、実はですねこれね、後ろを見てもらうと分かるんですけどね、ダニー・トレホが出てるんですよね。ダニー・トレホも出てるし、分かる人は分かるかもしれないですけどね、ビリー・ドラゴが出てるんですよね。手前に紹介したトレマーズ2、さっき紹介したと思うんですけど、トレマーズ2じゃなくて4にね、ガンマンみたいな感じの役で出ているビリー・ドラゴン、まあなんか西部劇によく出てた俳優さんだと思うんですけど、ビリー・ドラゴンも出ていると。で主役がですね、なんとですね、マット・シュルツさんっていう人なんですけど、一番皆さんがわかる、キャラクターで言うと、ワイルド・スピードのね、ドムのファミリーがいると思うんですけど、そこのね、ビンスってキャラがいたと思うんですよ。ポール・ウォーカーと、ね、恋敵になるね、ビンスっていうちょっと何て言うんだろうな、ちょっとイケてない感じっていうか、オラオラな感じなんだけど空回りしちゃって、なんかすごい可愛いキャラクターがいて、ビンスっていうキャラクターなんですけど、そのキャラクター僕すっごい大好きで、でその俳優さんもね、なんかでもそのなんかこのマット・シュルツさんっていう俳優さん、なんか顔はかっこいいんですよ、実際。イケてないみたいな感じなんですけど、まあ、ここにちょっと映ってるんですけど、イケてないキャラみたいな感じで、出てくるんですけど、実際は顔はね、かっこいいなと思ってて、バイク映画のね、トルクっていう映画があったと思うんですけど、トルクのね、映画でもね、悪役の一番悪いやつでね、出てきて、結構ね、かっこいいんですよ。やっぱその悪い感じっていうか、悪いマッチョな感じのキャラクターとしてすごい良かったなと思って、マット・シュルツさんもっと、まあ、活躍してくれたらいいんじゃないかなと思ってるんですよね。で、まあこの映画の話なんですけど、このね、なんかもともと主人公たちが、なんだろうね、捕まっちゃってて、犯罪者なんですよね。犯罪者のなんか5、6人組ぐらいかなんか何人かいて、で、たまたま砂漠のど真ん中かなんかで、護送中のね、その護送車が壊れちゃって、たまたま運よくね、脱出できて、で、なんか、早くどっか行こうぜみたいになって、どっか行ったら、なんか変な、なんか家みたいなところにたどり着いて、そこにね、このダニー・トレホがいてですね、まあ、この地にはなんか財宝が眠ってるんだみたいな話で、何かをこう集めて、それをなんか、どこどこに、はめるとなんか財宝が蘇る、なんか出てくるんだぞみたいな感じで、まあただ命の保証はないがなみたいな感じで、はっはっはみたいな感じで高笑いしてるんですよ、このダニー・トレホが。マチエテがですよ。で、まあお前らその腕っぷしに自信があるんだったら、その財宝狙ってみたらどうだみたいな感じで言ってきて、じゃあそんな一攫千金ができるんだったら俺らでやってやろうぜみたいな感じで、そのね場所に行ってですね、なんか、まあ、その財宝を持っていこうかなっていう感じで頑張って行くんですけど、そこでね、変な町みたいなところに到着して、その町がなんかどうやらそのね、
財宝があるとされている町らしくて、で変なバーに入ってですね、なんかね変な怪しいねエッチなお姉さんがいっぱい出てくるんですよ。でお兄さん遊ばないみたいな感じで、あのそのね囚人たちが誘われて、あいいじゃねえかみたいな感じでいい感じで誘われて、まあエッチしてる間にね、あのまさかのあのフロムダスクティルドーンって書いてあるんですけど、それエッチしてる間にあの怪物とかしてそれと戦うみたいな感じの映画で、そこら辺まではねなんかちょっと面白かったんですけど、そのあの酒場のバトルのシーン以降なんか全然面白くなくてでね、あのなんだこれとか思って見てて、で最後のそのねなんか財宝が出てくるところがあるんですけど、そこでねあのその財宝を守っているミイラの7人組みたいな7人組みたいな7人組だか7人組だか、まあ、どっちでもいいですけど、あの7人組のなんか何あのミイラが出てきて、でそいつらに襲われるんですけど、まあ、ミイラっていうとなんかあのなんていうんだろう、噛みついてくるとかなんか首絞めてくるのかなと思ったら、なんかちょっとね格闘っぽいなんかカンフーアクションっぽくなって、なんかすごいね身体能力が高いんですよこのミイラで。7人ぐらいいるみたいな話だったんですけど、どう見てもあの3人ぐらいしかいなくて、あの7人絶対いないじゃんみたいな感じとか、めちゃめちゃねそこら辺ねあの怒る人は怒ると思うんですけど、なんか笑っちゃって、あのねしょうもね映画だなと思って、でまあまあ最後ねなんかこの街から逃げなきゃみたいな感じで逃げて、なんとかあの脱出するんですけど、で脱出した後にまたねあのダニートレホのシーンになって、ダニートレホがなんかまた高笑いを始めるんですよ。あっはっはっはとかって言って、でその最初にダニートレホが高笑いしたシーンもなんかすごいねあの長い尺をずっとあのダニートレホがねうっすら映ったままあの笑い続けてて、最後もねその調子でねあのずっとあのダニートレホが高笑いしてるみたいなシーンが続くんですよ。なんでこいついつまで笑ってんねんみたいな感じの関西弁になっちゃうんですけど、いつまでこいつ笑ってんだよみたいな感じのシーンが続いて、なんて言うんだろう、ダニートレホが高笑いするのを存分に楽しみたい人はぜひともねこの映画見てもらえるといいんじゃないかなと思いますね。なかなかねダニートレホが笑うね時間のね、長さで言うとね多分もう過去一じゃないですか、まあ、だから一番ねダニートレホが笑う映画という感じで見てみるのもいいんじゃないでしょうかね内容はあんま面白くないですね。フロムダスクティルドーンって書いてあるんですけど、まあそれの本当に介護感というか全然面白くなくなっちゃったバージョンみたいな感じですね。なんでもうちょっとで、まあ、作り方によってはそこそこねいい映画にはなんないと思うんですけどそこそこもうちょっとまともな出来になったんじゃないかなと思うんですよ。だって俳優さんとかね一応ねある程度名の知れてる俳優さんなわけですからね。でねこの映画なんかね吹き替え版がね面白かったですね。なんか僕は別に字幕では見てないんですけど、そのなんだっけ酒場で襲われた男がねなんかくそ俺は巨乳に騙されたみたいな感じのセリフとかねすごいねそういうところとかね笑っちゃったりしたんで、見るときはね吹き替え版の方がね面白いかもしれないですね。なんでねダニートレホがね見たい人はねいいんじゃないですかね。ダニートレホと一緒に幸せな気分になれるかもしれませんね。そんな感じで、今回は終わりにしたいと思います。この動画を見てくださってありがとうございました。なんとなく最後まで見ちゃったよとか、この動画良かったよなんて人はですね、高評価とか、チャンネル登録の方よろしくお願いします。それとですね、映画の話とかもできたら、嬉しいなと思ってるんで、で、ね、できたじゃない、来た、コメントはね、必ず返信したいな、なんて思ってますんで、コメントの方もよろしくお願いします。それではまた、シネマの餌食の時間でお会いしましょう。